れや。あれ、何やってるのアルマダくん。おお、しま子か。これやこれ。ガチャガチャ。へえ、こんなもの購買部にあったんだね。せやねん。なんやおもろそうやなと思ってずっと回してんねんけどな。全然ええのが当たらへんねや。天然水スナック菓子、文房具音楽プレイヤー。結構充実した品揃えだと思うけど、何か欲しい商品でもあるの？へへん、よう聞いてくれたわ。ワイが狙っとるんはな、この大当たりの脱出スイッチや。脱出？それって。せや、これをゲットすればここから出られるんやで。どうやしまこ、すごいやろ。アルマダくんは張り切ってるみたいだけど、そこはかとなく怪しい。それに当たる確率は 0.0000001% って。こんなの絶対当たりっこないよ。しまこ、0と1は違うんやで。それにワイらにはくじ引き名人のお前がいるやん。ってことでここは一丁選手交代ってことで頼むわ。私が超高校級の幸運だから大当たりを当てられるって言いたいの？あのね、何回も言ってると思うけど、私はただの凡人で。まものは試しやろ。とりあえずやってみようや。頼む、1回だけでええから。1回ならまあいいですけど。お、来たか？ SS レアか？ウルトラレアか？これって来たー！来たでこれ、脱出スイッチや。ちょっと待って、アルマダくん。これあの紙に書いてある脱出スイッチと何か少し違う感じがしない？なーに言うとんねんしまこ。どう見たってあの大当たりに間違いあらへんやんか。そうかな。なんとなく別物のような気がするんだけど。とにかく大当たりを手に入れた以上、こんなところからおさらばやで。あ、ちょっと待って、まだ下手に触らない方が。いやあれ、ここどこや？何がどうなって。どちら様で？しゃべったー。ねえ、みんなこの毛玉しゃべったよ。メダル嬢、またそうやって僕たちをからかうのはやめていただきたい。いいから、そんな小汚い毛玉はさっさと捨ててきなさい。誰が毛玉や、片っぽメガネ。うわあ、本当にしゃべった。おほ、未知なる化け物じゃ。興味深いの。中にスピーカーを搭載しているだけじゃないですか？違う、この化け物動いてる。ロボットの類の可能性が低い生物的な動き。お前ら、初対面の人間に毛玉ならともかく化け物とかどないやねん。性別間違えられたことはあっても人間間違えられたのは初めてや。ワイのどこが化け物やねん。どこがって言われてもそのまま全部としか言えないね。いや、
どうやら本当に自分が何者か分かってなさそうだぜ。あ、そうだ。この中で鏡を持ってる人いないかな。話は聞かせてもらったわ。どうやらこの私が必要だよね。この美しき天ヶ谷咎めに任せてちょうだい。なんや、何するつもりや。さあ、その目に焼き付けなさい。これがあなたの真の姿よ。なんやこの薄汚れたチカチカするピンクの毛玉の化け物。お前だ。なんやで君、名前なんだったっけ？丸まだせよ。いや、今のワイはただのしがない毛玉。毛だるまとでも呼んでくれや。毛だるまさん、とても落ち込んでる。なんだかかわいそうです。うん。話が本当なら、一応僕たちと同じ人間らしいからね。毛だるまくんはクラスメートの人たちと学校に閉じ込められていて、そこから逃げ出すスイッチを押したはずなのに、なぜか今の姿になって俺たちの元に現れたってこと？そうや。あの学校からおさらばして脱出できたのはええけど、まさか人間もおさらばしとるなんて。脱出できたね。それはどうかな。そこの脱出したら毛玉だった件の方には残念な話かもしれないけど、実は僕たちも今閉じ込められているんだよな。そうなんか？ああ、俺たち気がついたらこの学校にいてよ。窓も扉もどこもかしこも塞がれてる。さっきお前が言ってた状況と瓜二つだ。ほんと気味悪いんだよな。いつもなら存在がデタラメみたいな毛玉が人間だったなんて話到底信じられねえけど、今のこの不思議なことが起きまくってる状況だと、そんなこともありえるのかなって思っちゃうもんな。最悪や。こんな姿にさせられた上、結局また閉じ込められとるなんて。まさに手も足も出えへん状況やないか。落ち着けワイ。こういう時は状況をまず把握するんや。今毛だるまの姿になっとるせいか、ワイのことを警戒しとるやつもおる。なんとか頼れそうなやつを見つけて、そいつに全力でワイの面倒を見てもらうよう取り入れるんや。毛だるまくん大丈夫？顔色っていうか毛色が悪くなってるみたいだけど。さっき聞いた話によると、この地味なアンテナ男がこのや。普通それ以外特に言うことはらへんな。っていうかそいつってクンなのか？なんかリボンついてるしメスなんじゃねえか。その横でサポートをしているやつがマサト。陸上部の部長とかなんとかでかなりの頼りがいもありそうなんやけど。華麗に推理をするマサトさんも一段と素敵。
後ろの方でキノコみたいなじねっとした視線をずーっと追ってるしず。正直視線がめちゃめちゃ怖いから近寄らない方がええ気がする。っていうかしまっちゃんは簡単に信じてるけどさ、この毛玉って本当に信じていいのか？元は人間だったとしても私たちを閉じ込めたやつかもしれねえぞ。脳裏の軽そうな露出度の高い姉ちゃんのナズナ。ワイのことを一番警戒しとるからあんまり頼りにはならなそうや。じゃあ私の筆跡鑑定をしてみるのがいいね。悪いやつかどうか一発で見抜けるよ。今なら初回無料キャンペーンやってるね。ペラペラうさんくさい話し方をしとる中国人っぽいのがある国。書道をたしなんでるらしく、お鳩は筆跡鑑定らしい。てか、そもそも今のワイって手あるんかな？あら、その方法はちっとも美しくないわね、春国さん。筆跡だけで相手が見抜けるわけがなくってよ。この咎めはこの美しい姿だけで十分に皆さんに私の素晴らしさを分かっていただけるわよ。このやかましくてごっつい髪型の姉ちゃんが咎め。ワイのことはというよりも自分以外眼中にないって感じやし、とりあえずほっといた方がええやんか。そんなことしてなくたって目でわかる。俺様にはわかるぜ。こいつはしおりと同じ目をしてるからな。ああ、俺様の愛するしおり、きっと今頃腹すかせてんだろうな。今のところ頼っても良さそうなやつナンバーワンはこの正規とかいう酪農家の兄さんや。せやけどワイを見る目が完全にペットを見る目になってるのがちょっと気に食わん。正規さんには恋人がいるんだ。すごい大人って感じだ。僕もいつか。兄さんの横でもじもじしとるやつが覗き。探偵やっとるらしいがあんま頼りなさそうな感じが半端やない。悪いやつにつけ入れられたら一瞬で騙されそうな顔しとるもんな。バカバカしい。こんな小汚い毛玉が僕たちを閉じ込めた黒幕なわけがないね。大方この場を盛り上げるための適当なマスコットってところじゃないかな。インテリぶってる片っぽメガネ野郎が悪魔。顔がいいだけの腹の立つ毒舌男って感じが半端ないからちょっと距離置いとこう。じゃあもしこの毛だるまちゃんが悪い子だったら、私がイリュージョンパワーで異次元に飛ばしちゃうね。んで派手派手な服装をしとる姉ちゃんがメダル。時々笑顔でめっちゃ怖いこと言うから要注意人物その1や。要注意人物といえばこっちのマシュマロ系男子はロロ。ワイをさっきから興味津々でスケッチしとる。それなら無害やし、まあ別にいいんやけど。あの毛玉は黒みさの生贄にふさわしいの。なんとか捕獲できないものか。
色物っぽい天狗の姉ちゃんのミカル。なんやブツブツ言うとるから、この姉ちゃんも要注意人物その2や。でもケダルマさんが本当に人間の方ならば、元に戻る方法がどこかにあるかもしれませんね。アコギさん、何かご存知ありませんか？知るわけないだろう。私を魔女か何かとでも思っているのか。いえ、そんな。アコギさんは聡明な方のように見えましたので、気を悪くされたのならごめんなさい。そんで残りの2人がおしとやかでめちゃめちゃ優しそうな姉ちゃんのユミカと、目つきの悪い姉ちゃんがアコギ。ユーミンは優しそうやけど、何かとあの怖いアコギにかまっとるから、わいは関わらへん方が良さそうやな。それにしてもこいつら、なんとなく雰囲気がシマ子たちに似とるような。気のせいか。チャイム、なぜこんな中途半端な時間に？ねえ、あれ見て。今度はなんだよ。緑色の宇宙人？キラキラしてるね。妖精さんみたいだよ。皆様おはようございます。本プログラムの通称はホールドラバー。皆様のこれからの学園生活をサポートするアシスタントプログラムです。学園生活。じゃあ君が私たち全員をこんな場所に連れてきたんだ。すっごいね。はい、皆様にはある目的のためこの学園に集まっていただきました。ある目的？一体何のことかな。そんなもの決まっている。アコギちゃんは何か心当たりがあるの？気持ちの悪い呼び方をするの。ある程度の人数を閉鎖された空間に閉じ込めて強制的にさせるもの。そんなものは一つしかない。デスゲーム。あいつは私たちに殺し合いをさせるつもりだ。なんだって？殺し？私たち殺し合いをさせられちゃうの？そうなの？ホールドラバーくん。おい、なんかため息ついてんぞ。いるんですよね。そういう恐ろしく恥ずかしい思考回路を持ってる人が。何？やれデスゲームだ、やれ殺し合いだ。非人道的で非現実的なものを危機として語る最近の若者の増加には本プログラムも頭を痛めているのですよ。古代ローマでは権力者から提供された殺し合いの見せ物に熱中し、自身が堕落させられていることにも気づかない愚民たちがいたというデータがありますが、今の現状はその大昔と何も変わっちゃいない。人間はいつまでたっても同じ過ちを繰り返している。実に情けない話です。このような知的精神のかけらもない若者たちばかりで、この国の未来は大丈夫なんですかね。なんだか愚痴り始めちゃいましたよ。あら、どうやらアコギさんの答えは大きく外れていたみたいですね。殺し合いをさせるつもりがないのなら、お前は一体何が目的なんだ。こんな場所に閉じ込めて結局は何かを企んでいるのは目に見えている。確かに何の目的もなく俺たちをここに集めるとは考えにくいか。ですからそれを今からお話しするところだったんじゃありませんか。皆様にはもっと崇高で高尚な目的のためここにお集まりいただいているのです。崇高で高尚。
いいわね。いい響きよ。私好みだわ。一体どんなものなのかしら。さあ、行ってみるがいいわ。はい、とがめ様。それでは、皆様にはこれから、恋愛学園生活を送っていただきます。恋愛？学園生活？はい。皆さんには、この中にいる誰かと恋愛成就するまで、この学園で永遠に過ごしてもらいます。この中の誰かと恋仲になることができれば、あれでこの学園を卒業し、お相手の方と共に脱出することができます。ちょっと永遠卒業脱出意味わかんないんだけど、誰かわかりやすく20文字でまとめて。誰かを好きにならないと出られない学校。なんだよそれ、新手の合コン。そもそも何者かもわからない存在に監禁されたこのような状況で、恋愛などにうつつを抜かせるはずがありません。そうですよね、のぞきさん。そうだよね。結局強制的に恋愛なんて本当むちゃくちゃだよね。僕も全然気になってる人なんていないし、本当困っちゃうな。分かってない。皆様は何も分かってません。皆様のその恋愛に対する消極性さ、分かりやすく言うなればですね、皆様のその超高校級のモテなささがこの国の未来を今まさに滅ぼそうとしているのです。いや、いくらなんでも大げさすぎんだろう。大げさなのではありません。我が国の現在の出生率は異例の 0.32%。 今非常に深刻な超少子化の危機に瀕しているのです。お分かりですか？このままでは確実にこの国どころか世界が終わってしまうのです。だからって僕たちをこんなところに閉じ込めて強制的に恋愛させるっていうのか。そんなことをしても何の解決にも。まあそう言いたい気持ちもわかりますとも、本プログラムとて異性間の交流を促進するという地道すぎる手段よりは問題解決に直結する対策を取りたいのは山々なのです。要するにですね、より多くの受精卵の生成、わかりやすく言うなればその辺はなんとなくわかるから。おや、そうですか。勉強熱心で助かります。マサトさん、私のために熱心にお勉強されていたのですね。式場はどこにいたしましょう。くそ、なんか誤解を生んだ気がする。とにかくですね、そういった積極法を取りたいのは山々なのですが、あらゆる工程を省略して生成した受精卵はあまり質のいい生態にならないというデータがあるのですよ。カエルの子はカエルと言いますからね。真実の愛を知る親からまっとうに愛された子が未来ある若者となるのです。そのための第一歩として恋愛に非常に消極的な皆様のためにこの度の恋愛学園生活を開始する運びとなったのです。適切な配偶者を選び、次世代に優秀な生命を紡ぐことができる、そんな大人になれるように皆様を全力でサポートさせていただきたいのです。それが学園長のご意向なのです。ほほう、なるほど。全然わからないね。でもさ、ここにいる人たちって本当にその学園生活を過ごす必要があるのかな。マサトもそうだけど、アクアくんやトガメさんとか、そんなに恋愛に困ってなさそうな人多いと思うんだけどな。俺以外。今野屋様言いましたでしょう。ここに集められた方たちは何も無作為に選ばれたわけではありません。我が国の希望ある未来のためにこの学園生活を受けることが必須とされた超高校級にモテない方たちだと。よろしいですか？本プログラムのデータによりますと、
この中で誰一人として恋愛経験のある方はいないのです。この意味お分かりいただけますか？全員が彼氏彼女いない歴とご自身の年が一致する方たちなのです。そうなの？そっか。頑張っていこうな、アクアくん。哀れみの目で僕を見るんじゃない。僕は恋人ができないんじゃない。必要ないだけだ。おや、それは本当ですかね。どうしてあなたたちが恋愛できないのか、その超高校級にモテない原因も本プログラムもちろん解析済みなのですが。なんだと。おー、ラバーくんかっこいい。例えば口では散々女の子をもてあそんでいるのに、本当は手もつなげない超絶シャイボーイだとか。悪いわ、理想ばかりを追い求めてる摩天楼クラスの高飛車女子など。なんですって。挙句の果てに天使のような振る舞いをしながら、その本性は悪魔のような腹黒さを持つレディも。まあそんな人がいるなんて怖いです。さらに人間以外の対象に愛を注いでしまっている特殊すぎ性癖の女子男子まで。俺様のしおりが一番最高だからな。サタン様以外に素晴らしいダーリンなどいないのじゃ。あとなんか普通にモテない。俺それだけ？などなど単純な人見知りな方から、あまりにも特殊すぎる趣味思考の持ち主まで、ここにいる皆様はそんなモテないのよりどりみどりなわけです。はっきり言われてしまったよ。否定はできない。屈辱だ。この僕がモテないなどと、こんな AI なんかに決めつけられるなんて。その点についてはご安心ください。本プログラムの搭載している恋愛データは 51TB。 ウブなアクア様よりも恋愛に関してははるかに経験豊富です。その容量もっと別のことに使うべきだろ。本プログラムが皆様をサポートするからにはもう大丈夫。この学園のキュービットがモテない皆様を見事構成させてみせます。ちょっと待て、俺たちはまだお前の手やりに乗ると言ったわけじゃ。それでは皆様の入学をお祝いするとともに、皆様の学園生活が素晴らしく青い春になることを応援しています。張り切って恋人作っていこう。はあ、消えちゃった。つまんない。どうやらミカルたちに選択権はないらしいの。じゃあ僕たちこの中の誰かを恋人にできるしないとここから脱出できないんだね。あのプログラムの話を信じるのならば、私たちの異性との交友の消極さを改善するための国の政策か何かなのでしょう。避難訓練の恋愛バージョンみたいな感じってことね。ええ、ニュアンスは大体合っているかと。ですから適当にパートナーを見つけて 2,3 度交流でもした後、恋人になりましたと宣言でもすれば脱出できるのではありませんか。それよ、それだわ。さすがね、ユミカさん。私、演技には自信があるの。あの美しくない思想のプログラムを騙すことくらいわけないわ。素晴らしいです、戸上さん。私は演技にはとても自信がなくて、戸上さんにまず手本を見せていただくことができれば助かります。きっと戸上さんの力があればすぐにでもここから脱出できるでしょう。危険だ。相手の思惑もまだ十分に分かっていない。そんな小手先の技が通用するかどうかは。まあまあ、アコギさんは何事も深く考えすぎなんですよ。それとも私たちの仲間である戸上さんの力を信じられないんですか。そうよ。この美しい私の実力をどうぞ見ていなさって。
まあ確かに不本意だが警察の嬢ちゃんの言う通り、ひとまず誰とペアになるかはあらかじめ決めておいてもいいかもな。うん。相手が被ったりするのは面倒だし、全員仲良く脱出するためにもそれがいいね。どうしたのケダルマさん。全員仲良くやと？お前らなんとも思わへんかったんか。この恋愛学園生活、一つ大きな問題があるやろが。問題？すでに問題だらけな気もするけどね。僕としては。で、なんなんだよ、その問題ってのは。ここにいるのは15人。せやから、例えばワイらが2人ずつ順調に恋愛成就を成功させていったとしたら、どうしても最低1人永久の学園生活を受けなあかんくなる。なんだって？違う。生徒の数14人。偶数だからペアは問題なく作れる。私、コノヤ、マサト、アクア、ロロ、セイキ、ノゾキ、トガメ、メダル、ミカル、ナズナ、シズ、アコギ、ユミカ。ほんとね、数別に足りてるよ。いや、ワイがいるやろかい。いや、なんてワイだって参加者の一人やろ。いや、それは違うよ。違くない。無理やり論破された。ワイは気づいたんや。この姿が元に戻る方法。それは10や。絶対10や。こういうのは真実の愛の10で治るもんやって、相場が決まっとるんや。まあ、ケダルマさんたらロマンチスト。おとぎ話の読みすぎだっつの。だいたい化け物が恋愛なんてそんなの無理だろ。異種族間の恋愛。ミカルは別に構わんぞ。面白そうじゃからの。ただの毛玉に大人の階段の先を越される間抜けな男どもの面を拝んでみたいものじゃ。反対。ケダルマの参加を認めると、この中の一人が永遠に脱出できなくなる。なるほどな。さえねえ男は一生ここに閉じ込められて魔法使いにさせられるって戦法か。そりゃちっとばかし困るな。魔法が使えるようになるの？じゃあ私ここに残ってもいいよ。メダル嬢、話がややこしくなるから君は黙っていなさい。だけど困ったね。ケダルマが参加するなら私たち争わなきゃいけなくなるよ。仲良く解決できる方法あればだけど。大丈夫や、うちがおるで。誰だあいつ。うちがいれば16人。これでみんなで仲良く脱出できるやろ。お前ははアルマダくん、大丈夫？あれシマコ？じゃあここは元の場所？戻ってきたんか。そうや、ワイの体は毛玉やない。毛玉やないぞ。やったー。アルマダくん、本当に大丈夫？大丈夫や。もう大丈夫なんや。シマゴーン。ちょっとアルマダくん、その状態であんまり近寄らないで。ガチャガチャで私が引いたスイッチはやっぱり偽物だった。アルマダくんがスイッチを押した後、私たちのいた購買部はものすごい光に包まれた。あのスイッチを押すととてつもない光を発する驚かしアイテムだったみたい。私は少し離れていたから大丈夫だったけど、間近にいたアルマダくんはかなり強いショックを受けたみたいで、数十秒ほど固まってしまっていた。意識が戻ったアルマダくんはなんだかよくわからないことを言いながらもの
すごい勢いで私に泣きついてきたけど、体に異常はなかったみたいだから安心した。それにしても脱出スイッチなんてものをちらつかせて私たちを騙そうとするなんて。本当に黒幕の嫌がらせはあまりに手が込みすぎていると私が怒っているとアルマダ君は、ま、外れやったんやからしゃあない。正直毛玉は最悪やったけど、見たかったもんは見れたし。ってわけでシマ子、ワイは絶対脱出するんや。本物の脱出スイッチを当てるまで回しまくるでとかなんとかで、なぜかあのスイッチを押す前よりもやる気が出ていた。でもこんな肝の冷えるガチャガチャはもうやりたくないよ。おはようございます、皆様。今日、皆様に集まってもらったのは他でもありません。皆様には、今から恋愛、学園生活を送ってもらいます。モテないって、ここにいる人たちみんなそうなの？意外だな。結構可愛い子多いと思うけど。気安く私の名を呼ぶな、もやし男。私はお前に何の興味も用もない。くだらん恋愛ごっこの相手なら他を当たる。本プログラムは恋愛学園生活案内プログラム、通称ホールドラバー、別名学園のキューピッドと呼ばれております。この学園にお集まりいただいたのは単純に人見知りな方からあまりにも特殊すぎる趣味思考の持ち主まで、そんな超高校級にモテない要素を持つ方たちなのです。やめろ島立て、そんな目で見るな。違う、こいつはそういうのじゃなくて、向こうが勝手につきまとってるだけだ。この学園生活私たちが勝ったも同然ですね。だって私たちはすでに恋仲の関係ですもの。式はいつにいたしましょう。何も起こることなんてないよ。ここにいればみんなハッピーね。楽園よ。私は気に入ったね。あんた、私を誰だと思ってるの？私こそが花をもひれ伏す美しき女、天ヶ谷とがめよ。うちに置いてきたしおりが恋しいぜ。あいつも俺様の帰りを待ってるに違いないってのによ。そうだな。あんちゃんが顔面の偏差値をあと12くらい上げてくれたら友達になってやるよ。じゃあ少子化が問題になりつつあるこの国の未来を変えるため、恋愛のできないチェリーさんを甘くて美味しい果実にするため、皆さんにはこの中にいる誰かと恋愛成就するまでこの学園で永遠に過ごしてもらいます。この中の誰かと恋仲になることができれば晴れてこの学園を卒業し、お相手の方と共に脱出することができます。はっ、僕は恋人ができないんじゃない、作らないんだよ。僕を慕ってくださるお嬢様は5万といらっしゃるんだぞ。人間の男になど興味はないが、人工知能を惚れさせることができるかどうか試してみるのは面白そうじゃ。恋愛をしないと魔法使いになれるの？じゃあ私ずっと恋しないままでいいよ。恋愛観、精神疾患の一つでしかない健全なデザインのためには必要ない行為。あのプログラムの話を信じるのならば、私たちの異性との交友の集客さを改善するための国の政策か何かなのでしょう。強制的に恋愛なんて無茶苦茶だよね。こんな姿にさせられた上、
結局また閉じ込められとるなんて、まさに手も足も出えへん状況やないか。ミスター光明院は浮気者じゃ。その事実が判明した以上、そなたと恋愛成就することは不可能であろう。マサトさんがマサトさんがそんなことするわけありません。俺は見たんだよ。昨日の晩、マサトが他の女の部屋に忍び込んでたところ。それは違うぜ。いや、姫木の証言だけじゃその部屋に忍び込んだのは本当にマサトかどうか断定できなかったはずだ。ああ、そうだ。この恋愛学園の最も重要な校則ですが、学園生活で失恋された方は我が国の未来を紡ぐ資格がないものとして処分対象となりますので、決して軽はずみな恋愛をしないようどうかお気をつけください。こんな話、私は聞いてないわ。一体何がどうなってるの？なんか誤解を生んだ気がする。お前は意味わかんないんだけど。でもそれでも僕は信じてるんだ。くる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 転がされてほんとかわいいわ。あんたたち、やはりこの学園、ただの恋愛ごっこのためにあるものじゃない。それでは希望ある未来のため、皆様の学園生活が青い春になることを応援しています。